にちは。本日の DKTV は、前回ね、はい、KW の ST のはい8キロ8キロ、はい、9キロ8キロ、あ、9キロ8キロ、はい、あれでいいんだよね、あれでいいんだけど、じゃあ10キロもやってみたいなっていうところで、はい、10キロ10キロで茂木を走った、はい、雨だったけどね。そうですね、雨でしたね。俺的にはね、9キロ8キロは一般の人にはとても向いてる。で10キロ10キロはどっちかっていうとね、割とこう入り口でオーバーが来て向きが変わってカウンター当てながら走るっていう、玄人好み、ちょっとピーキーだけどっていうところですね。はい、ダンパー調整しないでね、はい、1回調整したぐらいだったから、何とも言えないんだけど、10キロ10キロは僕からするとね、玄人好みの足かな、はいはい、だから皆さんは一般的には9キロ8キロの方が乗りやすいと思う。ということで検証です。袖ヶ浦に持ってきて、よかった。ドライでね、はい、ドライでよかった。このドライで10キロ10キロで走ってどうか。前回やっぱさ、茂木走った時はさ、ブレーキがノーマルだったから、フェードするんだよね。こうペダルが沈んでいくわけよ、やっぱね、国際サーキットに行くとブレーキフルードは変えなきゃダメ。今回はワコースに頼んでワコースのブレーキフルードを入れてきた。ブレーキはもう心配なし。これで国際サーキット走った時に、まだ心配だったらちょっとキャリパーでかいの入れるかなっていうぐらいだね。ということで今回の変更点は、茂木では雨だったんでドライでどうか。 ST の10キロ10キロをここ袖ヶ浦で試してみたいと思います。予定では、1回だけ減水力変える予定なので、それは前後バランス変えずに、今99の減水力を、33にして、でちょっとフィーリング見てもらう予定ですね。もし前後バランス後で変えたいとかあるようだったら、戻ってきてもらえたら変えるんですけど、なんかまず途中から別の車も乗ると思うんで、あんまり時間がなさそうですね。そうなんだよね。なんで予定では1回変更なんで、2、3週で戻ってくるのか、ちょっとお任せします、ね。了解。はい。さあどうなりますかね。10キロ10キロ。茂木で雨で乗った時はなかなか良かったんだけどね。10キロ10キロ跳ねないよね。ほんとなんか KW の足は跳ねない。10キロ10キロでいい感じになったらデフ入れてみたいね。この KW の ST で10キロ10キロって限界だよね。クラブスポーツでもいいぐらいだし、 V3 レーシングまで行くか。22度3度、今日25度まで上がるでしょ。湿度は高いよね。さあ KW-ST の10キロ10キロです。どうかね。しっとりしてるね。10キロ10キロだよこれ。後ろもう一周かな。 1.95。1.98 リア。しっとりしてるね。10キロ10キロ。ほんとしっとりしてる。フロント 2.1 リア2キロ来たね。いけるかも。
い足だこれ。10キロ10キロ。これはいい足だぞ。もうこれはいい足だ。全然跳ねない。これはいいぞ。乗りやすい。乗りやすいなこれ。10キロ10キロでいいよこれ。10キロ10キロいい。跳ねないよ。十分でしょう。14秒9。上出来だと思うけどね。あと欲を言えばね、何をするかって言ったらデフかな。出口でもうちょっと、もうちょいこうね、脱出の時にトラクションが欲しいなって感じ。今だとね、ちょっとこうフロントアクセル入れると内輪書いてるよね。ミシュランだったら全然問題ないと思う。こういう 12D とかハイグリップタイヤ入れるんだったら、タイムアタックするんならデフ欲しいかなって感じ。これでも全然悪くないんだよ。どんな感じですか？いいよ。今の状態で悪くないですか？全然いい。むしろあんまり硬くしすぎなくてもいいぐらいですか？
ちょっと硬くしてみるか、このまま行くかだったらまあ硬くしてもいいんじちょゃない？っとしてみます、OK です。さあダンパーを閉めてみました。これでどうなるかね。ダンパー閉めた方がいいのか緩めた方がいいのかっていう感じだよね。いや10キロ10キロいいな ST。 まあこれ ST としては限界のバネレートだけどね、こっからさらにっていうとクラブスポーツとか V3 レーシングに行くんだけど、この ST で俺全然いいな。もうちょい冷やしたいね。ないやつはフロント 2.5 キロ 2.42 キロ、リアが 2.25、 リア 2.17、そんなに上がってないからいけるとは思うんだけどね。さあじゃあこれで行ってみますか。ないやつも来てますからね。いい感じだね。いい感じだよこれ。これでも
もいい感じだけどね。どうなんだろうな、悪くないよ。あとはやっぱりね、こう出口でトラクション欲しいなっていう感じかな。もうここまで来るとデフだろうな。さっきの方が安定はしてる、リアがね。こっちの方がリアが出る。リアが出ます、オーバーってことですか、うん乗りやすさはやっぱさっきの方が良かった、うんうんOK です。さあ DKTV はどんどん FL5 のテストをやっております。こんちはじゃねえよ、こんなところに並べてなんでこれ分かりやすい。仕込みはちゃんとしてますよ。あ、そういつも通り。何持ってきたの？ねホイールどうなってんの？ホイールドリドリメッシュ2、ドリドリメッシュ2、今ですね、ちゃんと申請作業とかね、車検にちゃんと通るように、国内のやっぱ基準JWL、VIA っていうの、やっぱこれないと、せっかくなんか使ってもらっても、これ車検通らないじゃんっていうのは良くないんで、アジア系のホイールだな、そういうのは良くないんですよ。ダメだよ。だからやっぱりちゃんとそういうのを車検通んないとダメよ。今ちゃんと申請してます。なので、目標は8月中旬なんですけれど、発売を、なんですけど、ちょっともしかするとずれ込む、もうちょっと、時間かかっちゃうかもしれないです。でも間違いなくいいもの、っていうのをちゃんと届けるっていうことを最優先に今、仕上げをやっております。なのであとね、ちょうどこの前のタイプ R ミーティングの時に、先行で受け付けますよっていうことをお話ししたら、結構反響が良くてですね。ありがとうございます。ですので、引き続きこちらに送っていただければ、先行でちょっと受注を受けておりますので、目標は今8月中旬、もうちょっとかかるかもしれないんですけど、今そういう状況です。でも間違いなくいいものができてますんで、そこは交互期待ということで、今日はね、どうでした？まあだからその茂木で10キロ10キロやったのね、ST の。で割とオーバーで雨だったから、雨ですね。ラバーグリップがちょっと足りないんで、ちょっとレートのチェックにはちょっとかわいそうな状況でしたけど、でもね、その縁石乗ったりしたんだけど全然跳ねないから、俺的にはこれストリートがメインなんで、そうですね、でも10キロ10キロでストリート全然いけるんで、この10キロ10キロでちょっと今後は進めていこうかな。そうですね。だからまあせっかく足が決まったんで、じゃあ車の方を煮詰めるっていう部分で、例えばね、車にこういうことを手を加えたらこういうふうに変わったよとか、そういったのってまずチューニングの醍醐味の一つだと思うんです。何でもかんでもつけるっていうよりは、まず1個じゃあ今度ここつけましょう、でそしたらこう変わったっていうふうにやるチューニングの楽しさっていうのも、なんかこうなんか紹介できたらなっていうのは思うんで、なんかあんのアイテムは？ちょっと今持ってきました。何それ？青い塊です。そんなの分かる？あれこれロアアームブッシュ、フロントのロアアームの、付け根についているゴムのブッシュなんです、サスペンションのブッシュ、これノーマルだとちょっとねうねうねしちゃう、柔らかくて、でこれ固めてるんですけど、よくあるピロボールとか、ああいうのって固めすぎちゃうんで、あれだともうゴトゴトくる。そうゴトゴトゴツゴツしちゃうっていうのはタイムアタックはいいんですよ、その方が。だけどやっぱり街乗りを考えた時にはゴムの方がいいんですよね。でこれ本当入れ替えをするっていうと、ロアームが動かなくなると、アクセルオンオフ、ブレーキング、それからコーナリング、全てでそのシャキッと感が出てくるんで、ちょっとこういったものっていうのをつけてみたら、ストリートチューンでもすごくこうよりシャキッと気持ちよく走れるようになるんじゃないかなっていう、そういう部品です。フィーリングが上がるんだね。そうですね。でこれ売ってんの？売ってます。いくら？これ値段はちょっとこちらのホームページで。あ、そう。はい。じゃあ今度これつけてみようよ。これつけましょうね。で面白そうだ。やっぱりね、その他にもセッティングツールって必要だと思うんです。こういう何これ？スタビです。こんなちっちゃいんだ。リアのスタビこんなもんなんですよ。スタビってなんか変えたら
やっぱハードにしたいハードにしたいとかよくあるんですけど、セッティングツールなんで、この車に合うか合わないかなんですよ。なのでこれも将来的にちょっと試してみて、それがいいの悪いの、いい悪いっていうよりも合う合わないなんで、そういう、選択肢っていうのが増やせますよっていうことで、こういったのもあります。これはノーマルに比べて何%ぐらいアップしてる？だいたい3割ぐらい上がります。だから今だと弱オーバーなんで、これにポンとつけるともっとオーバーが強くなると思います。だけどじゃあ今後もうちょっとじゃあセットアップを変えましたよってなった時に、アンダーステア傾向が出てきた時に、じゃあそれを解消するものとしてこういったものも使えますよっていう、ただただ何でもかんでもつけりゃいいっていうのがチューニングじゃないんで、そういう部分でこういったものもご用意がありますよ。そう、何でもかんでもつけるっていうのは、だからただつけりゃいいだけじゃないんで、だってノーマルで十分なものってあるんですよ。なのでそこのいいところはいいままに、あとこうしたいああしたいっていうところを、なんかそういうお手伝いを、できるようになりたいなっていうのが僕の今の思い。一個一個やってこいよじゃあね。やりましょうよ。ね、あれロアームのところ、そうですね。あれやってどうなるか、でリアスタビ強化してどうなるか。そうですね。なんかそういうふうにステップっていうのを感じながらやるのがチューニングの一つの面白みなので、次はねちょっとこのパーツやってみたいと思います。